夕日の中を走るライオン今度もやっぱりダメだろうなライオンははるか向こうのシマウマの方へ走りながら思った「なんでみんな逃げるんだろう俺はただ挨拶したいだけなのに」。 草原は夕日を浴びて金色その中を走るライオンも金色だったそう俺はただ話がしたいのさ「この花の咲き具合はきれいですね」とか「おいしい水の飲み方を教えてあげましょう」とかそんな小さな話をいっぱいさ。 ライオンはめをほそめてむこうのシマウマをみつめたひとりぼっちでくさをたべているシマウマなのにみんなおれがちかづくといちもくさんににげるかこしをぬかしてたすけてとさけぶライオンはくちびるをかんだ。 だから俺は悲しい悲しくて悔しくてそいつらを食べてやるそうさ食べてやるんだシマウマの姿は近くになり草原を風がさわさわと走ったああ 何年こうして一人でいることか話さず笑わず俺は昼寝ばかりするライオン夢の中でなら彼らは俺に仲良く話しかけてくるだから俺は昼寝の好きなライオンになってしまった ライオンはうなだれた。そしておきているあいだはくもばかりみているライオンくものかたちをどうぶつにみたててそれにむかってひとりごとをいうライオンになってしまったこうやってだれともはなしができずだれからもこわがられてだんだんとしとってそれから もっと年取ってライオンは涙が出たのでこまって顔をふったたてがみがパサパサ揺れ涙が散った話し合ったりできず笑い合うこともなく年取って年取ってくすもっと年取ってくすくす。くす ライオンは走るのをやめ座り込んでうつむいたあとからあとから流れる涙をたてがみで拭いているうちにライオンのたてがみはくしゃくしゃになった「そうだきっとむだなんだあのシマウマにあいさつしようとしてもきっとむだなんだ諦めて帰ろう」 ライオンが濡れそぼれたたてがみをかきあげて立ち上がると。これはこれは。そのシマウマが目の前に立っている。あらら。さっきのシマウマ。自分から寄ってくるなんて。こんなの初めてだ。ライオンはどぎまぎして、あいさつした。こう。 こんには。いやこんにちは,いやこんにちはライオンシマウマはわかくしましまのかたちもきれいだったシマウマがいつまでもじっとのぞきこんでいるのでライオンはますますどぎまぎしていったえっ、ー、とあのー。 美しいね、うんとてもうつくしいここからみるのがいちばんうつくしいんだよライオンはシマウマがじぶんのばあもへんじしてくれたのでひげがふるえるほどうれしくなりかけよろうとしたいやまてよ。近寄った途端に、 キャーと逃げ出すと悲しいから、もう少し様子を見よう。あのー、君、夕焼けの話なんか好きかい好きともさ、花の話なんかもね。素敵素敵。ライオンは、 胸がはりさけそうになったがきをしずめてもういちどきいた「ねえなんでひとりぼっちなんだい?」うんなんていうかすきなんだひとりぼっちがそれよりきみこそなんでひとりぼっちなのもうライオンはこらえきれなかった。 こんんんななにちゃんと返事してて。くれるなんてそしてこんなにライオンのことを聞いてくれるなんてワおオと叫んでそばにかけより聞いてくれるよなシマウマと言って話し始めたふーん寂しかったんだねライオンああ ながか,かったんだひとりぼっちがとてもながかったんだふ、うんながかったんかさびしかったろうね日はすっかりしずみひがしのそらにつきがのぼりはじめていたさあ もうしょぼくれちゃダメだよ。たてがみもきれいにとかしてさこれからおれがついてるよライオンえなんだっておれがついてるってだってああのきみにはかぞくがいやこいびとが。 そ,それにとりぼっちが好きだってああのあのねライオンシマウマは優しい大きな目でライオンを見ながら言った僕も君と同じさ風の吹き具合やかけっこのスタイルについて何日でも話し合える相手が欲しかったでも みんな忙しがって相手にしてくれないのさ。シマウマはどんとライオンの肩をたたいた。ななのに今、君と別れたらどうするのさ。きっと君みたいに寂しい目をしたシマウマになるよ。じゃじゃ、俺たちこれから友達なんだね。シマウマ。 そうともさずっとずっとともださこれからはすきなだけはなしができるんだねそうともさすきなだけいっぱいはなしができるのさライオンとシマウマはいつのまにかかたをならべ地平線からのぼったばかりのあかいつきのほうへむかってあるきはじめた。 ところできみはおれのそばへきたときたべられちゃうなんておもわなかっただってさなみだぐんだライオンがシマウマをたべるなんておもえないよ。ライオンとシマウマはいつまでもアハハハッとわらいつづけ お月様がもっとよく見える方へ歩いてい。